おはようございます。今日のワンカードメッセージ引いていきたいと思います。今日のメッセージはこちらのカード、歌、ソングのカードが出てくれています。今日のメッセージは、今日はね、自分の好きな音楽を聴くとか、ちょっとね落ち込んでいたりとかしても元気の出るような音を聞いたり、歌を歌ったり、自分を楽しませてあげる時間を持ってほしいっていうことを教えてくれています。それでは今日もどんどん楽しくなっちゃう素敵な一日をお過ごしください。いってらっしゃい。